割田康彦、柴田由布、尾藤大輔のミュージックテラス、ウォンテッド。ポップス界の迷えるルーキー、シンガーソングライターの柴田由布です。不器用貧乏、紆余曲折ギタリスト、BB こと尾藤大輔です。音楽業界辺境の住人、プロデューサー兼作曲家の割田康彦でございます。この番組は音楽的な出会いを求めている人たちをつなぐきっかけを作る特殊音楽番組。 SNS 全盛の世の中であっても、自分の会いたい人になかなか会えない現実、そんなあなたのお役に立てたら。作詞家作曲家、サウンドクリエイター、 DTMR、 シンガーバンドマン、音楽業界人などなど、プロインディーズ問いません。こんな人と出会いたい、こんな人と知り合いたい、こんな私を知ってもらいたい。ミュージックテラスのテラスはテラスのテラス。出会いを求める音楽人に光を照らし、ワクワクを生み出す、意図しない化学反応を巻き起こす番組です。せーの、ウォンテッド。さてさて、先週はですね、はい、お休みを頂戴いたしました。お帰りなさいませ。お帰りなさいませ。おかげさまでね、はい、まあ尾藤くんはもう好き勝手。あ、いやいやいや、もうなんとか苦肉の。もう好きな、いや、なんとかじゃなくて、いやね、千葉ちゃんね。はい、もうあっちっちでしたから。いやいやいや、もう、はい、なんとかひねり出して。急にさ、ほらガンダムの話になったらさ、あの尾藤大臣のなんか話すスピードが倍速になってたってみんな。そうですよ。びっくりしましたね。滑らかで。あんなに変わるんですね、人。もうね、あの千葉ちゃんの弾いてる具合がすごく好きだったいやいやいや、すごかったですね。そんなに客観的に聞いて初めて知りました。そう、尊敬の眼差しで結構ほら千葉ちゃんよどんでたよ。そうですね、なんかあんなに押されてました。押されてましたよね。押されて、収録の時はすごい楽しくおしゃべりしてる記憶があったんですけど、いやもう、ね、放送で聞いたらなかなかのよどみ具合が。そんなよどみだから、それは尾藤くんだけが楽しいわけじゃないですか。そうなんですね、難しいですもん。楽しかった思い出が、いやもう楽しかったです。とにかく人が一人幸せになるだけで十分ですよ。それ幸せです。エメテラガンプラブの皆さんも幸せそうだったんで。そうです、そうです。で今後だからあれでしょ、あの洗脳していくんでしょ。そうですよ、そうです、そうです。あ、でも千葉ちゃん今ガンダム00をご覧になってるんですよね。あ、本当に。もうあのダブル、まあ、まだ1話目なんですけど、 あと水星の魔女もちょっと、はい、もうあの見る気満々で。あ、早速皆さんのおすすめが、はい、おすすめがもうなんかあれだね、ちゃんとさ、あの千葉ちゃん有言実行ですごいですよね。あ、もうもちろんです、もちろんです。もう道場に入ったんで。道場に、え、ガンダム道場に。道場、ガンダム道場でもガンダム道場ぜひ入門してください。鍛えられます。道場いたします。道場に。そういえば千葉ちゃん、ね、最近レコーディングしてるの？あ、みたいですね。そうです、そうです、もう絶賛ガラガラレコーディング中で。ガラガラ何これ、ガラガラって意味わかんないんですけど。いや、もう喉がガラガラ歌いまくってるから。あ、喉がガラガラな。はい、ほら4曲ぐらい、ほら1個リリースしたでしょ。はいはいはい。でそれに続く第2弾の。そうですね、なんか新曲が、新曲をちょっと、まあ、ちょろちょろ、うん、いつリリース予定、はい、そうですね、10月くらいから順に。お、はい、10月くらいってもう来月だ。そうですね。でも全部基本的に自分で作ってるんでしょ。そうですね、ブラッシュアップはちょっとやっていただいてますけども、作詞も作曲も。ここほら数週間千葉ちゃんの曲エンディングで流してるけどさ、 ありがたいことに、はい、はい、ありがとうございます。センスあるよね。いや、そう、やっぱりいいですよねいいよ、ポップセンスあるんだよ。いやキャッチーなのよ。そうなんですよね、みんな耳に残って。キャッチー、あ、キャッチーで、ありがとうございます。キャッチーな。それでいてさ、ほらコバブーさんとかさ、このギャップ萌えしてるから、ね、そうなんですよ、ね、歌声と喋り声のさ、ありがたいです。まあもう喋り声がよどんでますから。この喋り声もだいぶ慣れてきたんで余計に歌声とのギャップが、うん、こんなに変わるんだっていう。いや、ちょっとあのね、あのアンニュイな喋り方がいいと思うよ。いいですよね、うん、そのほらアハハハハってさちょっとさ女優っぽいじゃん。確かにそうですよね、お上品な女優さんの。ドラマ女優っていうよりさ映画女優みたいな喋り方。あ、そうですね、確かにちょっとそんな、なんかあの、うん、あれですか、そんなあれです、大物感が、大物感、そんなあれが、そんな、じゃあチワちゃん空間のテンポ感と、まあ、あのやっぱり人間ギャップがあってこそ魅力ってもんですよ。そうですよね、二面性っていう、多面性っていうかさ、幅があるというのがやっぱり人間もメリハリですか、ね、メリハリだね。だから尾藤くんのこのまったりした喋りから、急速なガンダムトークガンダムトーク、そうですね、そうですね、テンポアップする感じが。
尾藤大臣はどうなんですか最近は。最近はですね、ちょっといろんなイベントのお手伝いをしたりとか、うん、おかげさまでちょっと充実した日々が。素晴らしいです。もうね、今年の年初はなんかもうよどんでたじゃないですか。そうなんですよね、やっぱりいろいろやっぱりコロナの影響とかがあった中で、私は今日はね、はい、実は9月9日、はい、今コンサート仕事中ですよ実は。あ、まさにこの放送の最中はコナミさんのね、ときめきメモリアルガールズサイド4のコンサート、はい、でっかいイベントですよね。とある部分を私仕切っておりまして、ね、プロデューサーとして今昼公演がさっき終わってですね。そうですね。あ、お疲れ様です。今から夜公演やるよっていう、ちょうどその時間に。場所はね、旧渋谷公会堂っていうね、はい、もう名門中の名門で、有名な。今はね、ネーミングライツでね、はい、LINE キューブ渋谷っていうホール。あ、そうですね、今 LINE さんが。で、その前はね、渋谷 CC レモンホール。そうでしたね、そうでしたね。ほら、いつの間にかコンサート会場ってさ、名前変わってたりするじゃん。そうなんですよね。最近、あれ、今どれだっけみたいな。わけわかんないよね、ネーミングライツってさ、いいんだか悪いんだか。どこだろうって調べたら、あそこだったのかみたいな、ありますよね。ネーミングライツってどうなのと思ったのよ私。そうですよね。お金出せばさ名前変えられるって、じゃあ個人の名前も変えられたらどうかなってふと思っちゃったよ。新しい、またじゃあ尾藤君の名前ちょっと1年間買い取りますとか言ってさ、はい、じゃあ尾藤君の名前を割田康彦にしますややこしいですね。ややこしいややこしいというわけで、続きましてはですね、夏歌がね、はい、2曲ほど残っておりました、ね、まだ夏です。まだまだ全然夏です。まだ夏か、まだ夏です。暑いですから。じゃあここで2曲ご紹介させていただきたいと思います。まずはこちらの方。はい、岩国の健さん、山口県岩国市在住、クリスチャンシンガーの鉄ダイングリーンこと岩国の健さん。普段は賛美歌と応援ソングを中心に作詞、作曲、アレンジ、ボーカル、そして最近ではボカロにも挑戦中。他にも家庭菜園の様子などを YouTube にアップしたり活動的に過ごしていますとのことです。楽曲についてのコメント。はい、楽曲タイトルは海鳴りの歌。最近は M テラ家庭菜園部が忙しくてなかなか楽曲制作に集中できなかったのですが、夏歌のカテゴリーに海歌も含めて良さそうということで、ゆったりでも力強いメロディで海鳴りをインストで表現してみましたとのことです。それではお聞きいただきましょう。作曲岩国の健さんで海鳴りの歌。こういう夏もあったかーと感じさせる壮大な海インスト。健さんの歩んできた人生とか海の雄大さとか、いろんなものの重みを感じます。幸せだな。ずっと変わらない海の光景が浮かびます。お聞きいただきましたのは岩国の健さんで海鳴りの歌でした。続きましてはこちらの方。はい、学 S さん、新潟県在住の大学2年生。マグロだけじゃなくて喫茶店のクリームソーダも大好きですとのことです。楽曲についてのコメント。はい、楽曲タイトルはジュエルサマー。今回はキラキラとした夏に焦点を当てて作曲してみました。みんなでクラップできる部分を増やしたり、ポップで乗りやすい雰囲気に仕上げましたとのことです。それではお聞きいただきましょう。楽 S フィーチャリング小春立花さんでジュエルサマー。
さんとガクさんの年代差と楽曲の振れ幅が面白い。そして何十回も言ってしまうけど、なぜその年代でそのツボを吸っているんだというガクSさんの90年00年代テイスト。自然と体が動いてまだまだ夏を感じてしまいます。眩しい夏。お聴きいただきましたのはガクSさんでジュエルサマーでした。というわけでですね、ここで突然ではありますが、尾藤大臣より大事なお知らせがございます。はい、本日はですね、このエンタメ音楽情報番組、ミュージックテラスウォンテッドでちょっと真面目な宣伝をさせていただきます。いつも自分がですね、ギター演奏とか楽曲提供とかライブサポートでお世話になっております相模舞台同盟さんという劇団さんがいらっしゃいまして、音楽ではルナークさんという名義で活動されていて、ルナークさんはMテラでも過去に M3 オタク訪問の楽曲のご紹介だったり、ちょっと何度か出演していただいているので、ちょっとご存知の方もお世話になってます。はい、お世話になってます。で、何よりですね、エムテラ池王子神3のサイジャムさんことサイブリッドジャムさんも、まさにこのエムテラがきっかけで、彼の夢だった舞台音楽の提供とか演奏のサポートでもなんかご縁ができてるね。もう非常にエムテラではお世話になってる劇団さんがいらっしゃるんですけど、縁がありますよね。はい、ご縁があるんですよね、実はその相模舞台同盟さんの9月2日3日の2日間で舞台公演の予定だったんですけど、こちらも出演者さんの中にコロナの感染が出てしまいまして、それさ、私の真似してんじゃない？いや、そうなんです。まさにあのタイミングで残念ながら公演が中止になってしまいまして、大変ですよね。それは大変、本当にもう直前で中止になっちゃって、舞台が中止は大変よ。大変なんですよ、劇場もスタッフさんも全部抑えて、劇場とかスタッフとかさ、結構結構あれじゃないの、損失あるでしょ。そうなんです、もうリアルな話、めちゃめちゃ損失がってことで。そうなんだよ、わかるわかる。なんでもう急遽、もう残ったメンバーさんとスタッフさんで相談して、ちょっと上演予定だった演目のダイジェスト版を急遽組み直して、撮影をして配信の動画として今販売が開始されまして。あ、そういうやり方あるんだ。そうなんです、はい、もう本当に急遽の作戦会議で決まって。でもそれは素晴らしいっつっちゃうとなんだかあれだけど、いや、すごいアイデアだね。そうですね、そうですね、もう本当にアイデアの半日で決めて、そっから2日間で作り込んで、撮影みたいな超急なスケジュールで。なるほど、要するに舞台でやろうとしていたやつをさ、映画バージョンでダイジェストで作ったみたいな感じだね、ある意味ね。はい、でしかも縦が見せ場の劇団さんなんですけど、縦が全部作り直して、急遽その場で全部覚え直して、すごいでもめちゃめちゃかっこいいところで、実は僕もひっそりとギターを演奏したり、なんかちょっと舞台の一部にわちゃわちゃに混ざしたりして、出てんの、はい、ちょっとしれっと僕魔王の部下役で角もつけて、角尾藤さん、なんかちょっとギョギョしい衣装を着て出てたりするので、角尾藤魔族の角をつけて、魔族、それはちょっと見ないと、はい、なんでちょっとよかったらこのお世話になってる相模舞台同盟さんを助けるためにも、そして単純に素敵なコンテンツを見るためにも、詳細はX でポストを共有してるんで、もしよかったら皆さんご覧いただけたら大変幸いですという宣伝でした。ぜひご協力ください。よろしくお願いします。お願いします。じゃあさ、今日ほらエンディング曲にさ、ルナークさんの曲流そうよ。いいんですか、いいんですか、ありがとうございます。いいと思う、ご慈悲を。素晴らしい。はい、そんな相模舞台同盟ルナークさんの新曲、作詞歌唱はトーマメイムさん、作曲は私 BB こと尾藤大輔、ブルーアンバー。さあみんなこっちへおいで、この声聞こえるところまで見せてあげるよ、その夢の続きを。共存の国へようこそ。騙されたいのでしょう、望みのまま。というわけで、あっという間の15分間、お送りしてまいりましたのはワリさんことワリテシヒコと尾藤大輔と柴田由布でした。それでは皆さん、せーの、おたっしゃでー。音楽番組スタート。なんか最後尾藤君に乗っ取られたよ。やっちゃいました。ありがとうございます。とか崩れる日やの世界で、にじみ消える夕闇の果て、雨の口の輪と口づけ、冷めたはずの幻、鏡越しに手放したわ、壊せずにいる世界、雨の愛国と重ね
おはよう。気分はどう？繰り返そうか、その夢の終わりを。共存の国へようこそ。聞いてみたいのでしょう？望みのままに。見続けたいのでしょう？思いのままに。騙してあげるよ、最初から。さらわれたいのは君か僕か、そこに宿るのは僕か君か。時計崩れる今は抜き輪で、にじみ消えるよ闇たそげれ。救えずにいる。